川財地さん、はい、最近エアコンをつけると匂いが気になるんですけど、どうしたらいいですかね。エアコンフィルターの交換、エバポレーターの洗浄で改善できると思います。でも交換洗浄ってめんどくさいですよね。そんなめんどくさがりの方にはわさびゲールもおすすめです。エアコンフィルターに装着できる消臭抗菌剤になります。へえ、そんなのがあるんですね。ただ交換洗浄をしないと根本的な解決にはならないので、こまめなメンテナンスを忘れないでください。わかりました。肝に銘じておきます。